おはようございます。ももチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はドラゴンフルーツの葉差しの仕方についてお話ししたいと思います。現在7月下旬になります。このように順調に成長を続けています。こちらのドラゴンフルーツは昨年定植したプランターになります。定植動画は2023年8月5日付でアップロードしてありますので、よろしければご覧になってください。定植してから1年半の大きさがこちらのドラゴンフルーツになります。昨年定植してから無加温の温室で冬越しをさせました。2株作りましたが、1つは順調に育っています。そしてもう1つこちらですね。こちらは置き場所が悪かったのか、2つ植えたうちの1つはこのように枯れてしまいました。枯れても大丈夫なように保険として苗を作る葉差しについて今回はお話しさせていただきます。沖縄などでは地植えも可能なドラゴンフルーツですが、こちらは関東中部になります。霜も強く降りる時もあり、サボテンが地で状態、腐ってしまうことも多々あります。そんな時のために不要な茎を使い葉差しを行うことがあります。こちらは折れてしまった茎や不要な葉を刺してあるプランターになります。ちなみにドラゴンフルーツはこちらとこちらになります。ただ置いておくだけでここから発根して、このように新芽も立ち上がっています。こちらも同じですね。若干貝殻虫がついてます。これは歯ブラシなどでこすると簡単に取れます。こちらは若干弱ってますので、刺し穂に使う茎はこちらから取っていきたいと思います。刺し穂をするにあたり用意するものなんですけれども、こちらのカッターと刺し穂のする茎になります。刺し穂に使う茎は今年伸びたこのような柔らかい茎でなく、こちらの元の部分ですね、昨年伸びた茎を使うと発根はいいと思います。今回使う刺し穂はこちらを使っていきたいと思います。こちらが親株ですけれども、親株から脇芽としてこのように2つ伸びています。すでに上の方まで伸びている茎がたくさんありますので、こちらはあまり必要としていないので保険としての苗を作っていきたいと思います。こちらは理想的な刺し穂の形をしています。どこで切ればいいかと言いますと、カッターなので長い場合はこちらで切ってください。今回はちょうどここに節目がありますね、2箇所。ここを切って切り口を乾燥させて刺し穂を作っていきます。それでは刺し穂を取ります。ちょうどここですね。はい、このように節で切ると小さな切り口で済みます。もう一つやってみます。トゲがありますのでご注意ください。はい、簡単に切ることができました。切り口が若干濡れているのがわかると思います。この切り口の大きさですと1週間ぐらい日陰で乾かすようにしてください。そして切り口が乾きましたら赤玉土や培養土などに刺すようにしてください。できれば肥料分の少ない用土に刺した方が雑菌による感染は少ないと思います。はい、このように2つできました。これは後ほど日陰で乾燥させます。このようにするとこちらですね、先ほどもご覧いただきましたドラゴンフルーツの刺し穂苗ができます。今回ちょうど定植時期になりましたので、こちらのドラゴンフルーツの苗をこちらの枯れてしまった鉢に1本だけ定植していきたいと思います。まずこちらを抜いていきます。土が柔らかいので手で簡単に取れると思います。このような感じになります。かなり根が出てますね。ここまで来ると定植してもすぐに発根してくれると思います。それではこれを定植していきます。こちらのスペースにスペースを空けて高さの分の穴を掘ります。そしてドラゴンフルーツを入れます。はい、このような感じですね。
とても丈夫なサボテンですので、これで十分だと思います。そして風で倒れないように2箇所ぐらい先ほどのビニールタイで縛っていきます。はい、このような感じです。撮影用のためにこちら枯れた茎は取ってありましたが、これで処分することができます。上の方は後で処分します。定植してその後の管理なんですけども、1週間はお水をあげずこのままで管理するようにしてください。置く場所も直射日光が当たるところよりも日陰の方がいいと思います。午前中日が当たり、午後から日陰になるようなところに置くようにしてください。そして1週間経ちましたら灌水を行ってもいいと思います。一つ忘れましたか、こちらですね。苗を掘り起こす時も数日前から水を切った方が根へのダメージが少なくなると思います。はい、先ほど切りました苗です。このように乾きましたら置いてくだされば、元の部分から発根して半年も経てばこのように芽が出てくると思います。そして花芽のつけ方なんですけれども、まだ定植して1年半ですので花芽はつかないと思います。こちらも普通の芽ですね。1メートル以上上に伸ばしましたら、途中で芯を止めてこのように葉を垂れ下がるようにしてください。そうしますと花芽はこちらの垂れ下がった脇枝の発芽点から花芽がつくようになります。ちなみにドラゴンフルーツのお花はこのようなお花になります。直径は20センチから30センチの大きさで、開花時間は夜間になります。そして結実しますとこのような赤い実ができます。中を切りますと赤いタイプと白いタイプがあります。完熟すると傷みやすいので、流通の過程では中まで糖度が入っていない果実が出回っていますが、家庭菜園で作ると完熟するまで育てられるので甘い実が楽しめるそうです。また花芽がつくようになりましたら、その様子も時間を置きながら開花結実の動画としてお届けできればと思います。今回はドラゴンフルーツの挿し穂の作り方、そして挿し穂の定植を行ってみました。これからドラゴンフルーツを育ててみたいと思う方や、ドラゴンフルーツに興味のある方のご参考になれば幸いと思います。チャンネル登録、そして高評価をしていただければ励みになります。よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。